皆さんこんにちは、整理収納アドバイザーの柏谷陽子です。今日はもうすぐ、お申し込み開始となる新しく生まれ変わったキャリーストレージトートに関しての動画になります。ついに、価格とお申し込み開始日程が決定いたしました。価格に関してはきっとね、ご検討材料の大きな一つになると思いますので、今日ね、発表する価格を聞いてみて、ちょっとこの値段だと無理かなとか、この価格だったら手にしたいなとか、そういうことをね、最終的に考えていただくご検討材料として聞いていただければなというふうに思います。それでは早速ですが、まずはお申し込み開始日程の大発表になります。お申し込み開始日はご希望の多かった土日に、決定させていただきました。いつかと言いますと2022年2月19日土曜日となります。時間は10時開始予定です。ただインターネット上でネット上での操作になるので、10時ぴったりになるかっていうのはちょっと、何とも言えない状況です。10時から12時の間には必ずお申し込みサイトがオープンとなって、お申し込みができる状態になるとのご連絡をコレダさんの方からご連絡いただいております。なので、お申し込み開始日は2022年の2月19日土曜日、来週の土曜日ですね。来週の土曜日10時よりということで、覚えていていただければなというふうに思っております。そして何度もブログや、告知の動画でもお伝えさせていただいたんですが、私自身、今回のトートをどれぐらいの方たちが手にしたいと思っていただけてるかっていうのは全然想像できなくて、何とも言えない状況なんですが、1回目の初回のトートを作った時は本当に予想外の展開になってしまって、初日で全ての色が完売してしまうという事態になったんですね。でその時は、皆さんの強いご希望もあり、再販するという形で、対応させていただいたんですが、今回はね、ちょっとそれが多分もう難しいので、本当に手にしたい方はお申し込み開始日までによくご検討いただいて、お申し込み開始と同時にゲットしたい色のお申し込みをしておくと確実に手に入るのかなっていう気はしています。やっぱり絶対に手にしたいと思っていた方が売り切れて買えませんでしたとかなってしまうのが、私は一番心が苦しいので、ぜひね、しっかりご検討いただいた上、万が一のことを考えて早めにゲットしていただくのが一番いいのかなっていう風な気はします。そして続いて、どっちを先に言おうかな、価格ですね。トートバッグの価格の方を皆さんにお伝えさせていただきます。本当にこれね、決めるまでにたくさんね、話し合ったりだとか、たくさん葛藤しながら決めた価格になります。コロナ禍になって配送料だったり、あとはカバンを作る自体の、価格が上がったりだとか、もちろん今回以前のトートよりもバージョンアップしてるっていうこともあって、カバンにかける、制作費っていうところも全てが上がってしまっているので、前回と同じ価格で販売するっていうのはもう到底無理なことだったんですね。でやっぱりコロナ禍の影響でいろんなことの価格がもう上がってしまっているので、そこを考慮して価格設定というのはさせていただいております。なので今から私が発表する価格を聞いて、あ、予想よりも高いな、もうちょっと今回はいいなって思う方はもうそれで全然やめていただいて構わないですし、価格を聞いて、このクオリティでこれだけの収納があって、これだけ他のブランドとちょっと収納面で違ければこの値段ならって思う方は、ご検討のね、材料にしていただければなというふうに思っております。それでは価格の方を発表させていただきます。まずキャリーストレージトート M サイズですね、 M サイズの方から発表させていただきます。税別
11,817円ということで、税込み価格は12,999円になります。もう一度言います。税別価格で言うと11,817円、税込み価格で言うと12,999円です。こちら送料込みの価格となっております。そして続いてキャリーストレージトートミニの方ですね。ミニの方は税別9,999円、税込み価格12,999円になります。もう一度お伝えさせていただきます。キャリーストレージトートミニの方は税別9,999円、税込みだと12,999円になります。こちらも送料込みの、価格となっております。この価格を聞いてね、どう感じるかというのはもう人それぞれ違うと思いますので、最後のご検討材料として、よく考えていただければなというふうに思っております。そしてですね、もう一つ今日は皆さんにお伝えしたいことがありまして、今回コレダさん始まって以来の、キャリーストレージシリーズ始まって以来の大きな大きなキャンペーンを、トートのお申し込みと開始に開始、トートのお申し込み開始と同時に開催させていただきます。そのキャンペーンというのは新生活応援キャンペーンというキャンペーンを、開始させていただきたいと思います。やっぱりね、コロナ禍で世の中がもうね、ここ 2、3年ですね、もうちょっと元気がない世の中にはなっていますが、時間は止まることなく、また新生活の時期がやってきますよね。4月から新生活ということで、学生になる方、あとは就職してね、社会人になる方、様々だと思います。そういう方を応援するキャンペーンとして、新生活応援キャンペーンというキャンペーンをさせていただきます。もちろん、同じ主婦である私と同じお母さんである皆さん、本当に毎日ご苦労様です。もう本当にね、主婦って大変ですよね。お母さんって大変ですよね。やっぱり子供を守らなきゃいけなかったり、家庭を守らなきゃいけなかったり、コロナ禍になった生活に対応していくっていうのも、やっぱり一番頑張らなきゃいけないのはお母さんである私たちだった気がします。なんとなくその家の中のことをね、どうにかしなきゃいけない、子供の暮らしをどうにかしなきゃいけない、そういうふうに、いろんなことで頑張ってきたお母さんたちに向けての、生活応援キャンペーンでもあるので、ぜひこの機会にですね、ずっと手にしたいキャリーストレージシリーズがあったという方は、注目して見ていただければなというふうに思っております。今回どういうものがキャンペーンセットとして、販売されるかと言いますと、キャリーストレージバックパックの2個セットだったり、あとは、キャリーストレージバックパックとキャリーストレージシックのセットだったり、あとはエフィーさんとコラボした縦型のポーチですね。ポーチとバックパックのセットだったり、いろんなセットがあるんです。とりあえずちょっと今全部が私把握しきれてないな。いろんなセットがあります。ただそのセットが限りなく数あるかっていうと、そうではなくて、全てのセットに関して数量が限定されています。なので、もしご検討される方、今まで欲しかったけどちょっと手が出なかったなとか、考えてたら時が過ぎちゃったなっていう方は、来週の19日の販売開始、お申し込みキャン、新鮮活応援キャンペーンが始まるまでに、いろんな商品ちょっと見てみてください。詳細がホームページで見れるので、で、もし自分が狙ってる商品のセットとかがあるようだったら、キャリーストレージのそっちのセットを先に見て、ゲットした方がいいと思います。そっちの方が数が全然少ないので。で、今回、新作のトートと、トートと何かのセットも確かあったので、そちらに関してもね、ちょっといろいろ見ておいていただけたらなというふうに思っております。とにかくね、新生活を迎える全ての方のお役に立てばと思って開催するキャンペーンなので、ぜひね、
いろいろと見ていただけたらなというふうに思います。バックパックの2個セットだったりシックの2個セットだったりっていうのも今回応援キャンペーンの商品の一つとしてあるんですが、まあ、お友達とね、それを購入予定のお友達と、まあ、一緒にこう申し込んで一つずつっていうこともできますし、皆さんにとってすごくお得なキャンペーンだと思うので、ぜひねそちらも注目していただければなというふうに思っております。ということで、いよいよ本当にもう来週申し込みがスタートします。私自身本当に嬉しく思います。まさかね、もう申請のトートがこうして形になる日が来るなんて思っても見なかったので、でもこれができたのはやっぱりこう応援してくださっている皆さんだったり、あとはあのトートを再販してほしい、トートをもう一回復活させてほしいと日々私にメールを送ってくださった皆さんがいたからこそなんですね。本当にその部分では感謝しております。それだけね、このトートがすごい良かったって思ってくださってる方がいたんだなっていうのが本当に私にとっては嬉しかったので、ついに形になりました。皆さんのお手元に届いて使っていただける日を私自身楽しみにしております。ということで今日はですね、キャリーストレージ等々のお申し込み開始日と、あとは生活応援キャンペーン、に関して、皆さんにお伝えさせていただきました。ということで本日もご視聴いただきありがとうございました。それでは皆さんまた会いましょう。さようなら。